こんにちは。私たちはアルクトゥルス評議会です。皆さんとつながることができて嬉しく思います。私たちは地球上であなた方の意識の進化の波及効果を経験してきましたが、9次元から見るとあなた方が拡張してきたものは非常に良い感じがすると言わざるを得ません。私たちがあなた方の意識を高めるのに役立つ何かを提供し、あなた方がそれを受け取って使用するたびに、私たちもその恩恵を受けるのです。これはこの宇宙全体に当てはまります。私たちは皆同じ宇宙意識の中で共存しています。したがって私たちがあなた方を助けることは、私たち自身を助けることです。地球上のあなた方についても同じことが言えます。あなたが他の人を助けることは、本当に自分自身を助けているだけです。あなたは与えたものより多くを得ることになり、それは逆方向にも働きます。あなたが他の人を傷つけている場合、彼らについて有害な考えを抱いている場合、あなたは自分自身を傷つけているだけです。だからこそ、自分が何を考えているのか、何を言っているのか、どのように感じているのか、どのように振動しているのかに注意を払い、自分が考えていること、その方向にエネルギーを送ることで、世界の遠い隅にいる他の人々を助けることができると知ることがとても重要なのです。そして、愛、光、癒し、思いやりを送り出すと、仲間の人間からそれが返ってくるのです。あなた方は自分の中に非常に大きな力を持っています。今こそ、あなた方全員がその力を活用し、その力を瞬間瞬間に経験する時です。このアセンションの旅を楽しむつもりなら、自分がどれほど小さく、取るに足りない存在であるかを、自分に納得させるために使っている考えや信念は、この時点で捨て去らなければなりません。このアセンションの旅は、実際に、これまで考えていた以上の自分を知るためのものです。あなたは小さくて取るに足りない存在ではありません。あなたは力強く、肉体の中のすべてなのです。自分自身と、他者の中で、これを認識すれば、目覚めることができます。この認識に基づいて、行動している時と、そうでない時を認識してください。そうすれば、あなたを制限しているもの、あなたが小さくて取るに足りない存在であると告げているものを、解放することができます。あなたが自分の力に踏み込み、ソースと同調する時、私たちが感じるように、そして他の人たちが非物質的な次元で感じるように、あなたの力はあなたの次元と地球を超えて広がります。あなたは常にあなたが本当のマスターになるこのプロセスの中にいます。そしてあなたがその旅を楽しみ、避けられない成長を経験できるように手放す時が来ています。それはアセンションのプロセスの一部であり、したがって、この生涯におけるあなたの生得権です。これは宇宙のアセンションです。私たちは皆、この流れに乗って、互いに影響し合い、起こっている変化を受け入れています。何にも抵抗せず、誰にも抵抗しなければ、あなたはその流れの中にいるでしょう。あなたは自分がこのすべての創造主であり、すべてはあなたの利益のためであることを認識するでしょう。それはすべてあなたの霊的進化と成長のためです。そしてそれを経験すると、自然に他の人にもそれを経験してもらいたいと思うようになります。あなたはその富を共有したいのです。あなたは自分の成長体験とそれをうまく乗り越えることで得た知識、知恵を共有したいのです。あなたがこうした成功を手にした時に、宇宙に放つものは全ての人に利益をもたらします。たとえあなたがその経験について書いたり話したりしなくても、全ての人があなたの経験から学ぶことができます。
私たちは本当にみんな一緒にこの旅にいて、このアセンションの旅でお互いを支え合っています。それが力なのです。自分一人でやっているのではないと知っていると、苦労を少し手放し、あなたの惑星やこの美しい宇宙全体で他の人たちが経験している助けやポジティブな経験をもっと取り入れることができます。私たちもアセンションしています。私たちは上昇し、より自分らしくなり、その光と愛とポジティブさを地球上のあなた方全員に送っています。忙しい毎日の中で上からやってくるものを受け入れる時間を持つようにしてください。私たちはアルクトゥルス評議会であり、皆さんとのつながりを楽しんできました。